こんばんは、ジューキです。今日はハロウィンですね。ハロウィンじゃないでしょ。ハロウィンでしょ。あ、そうですか。お菓子をいただかないと。お菓子欲しければあげますあ、よ。ありがとうございました。いやー、美味しいお菓子を今日はいただきまして。ありがとうございました。お客さん、今日は見ていただきまして、ありがとうございました。ピース指ハート楽しいですね。ハッピーハロウィンハロウィンじゃないでしょ。ハッピーハロウィンハロウィンでしょ。ハロウィンハッピーハロウィンハロウィンじゃないでしょ。ハッピーハロウィン